パウツクプパウツクツクプツクプス。ホリエモンチャンネル。実はですね、今現在、皆さん働いていると思うんですけれども、多分今30歳ぐらいの人って多分70歳ぐらいまで働かされると思うんですよ。で、実は1986年ぐらいまでは、僕のちっちゃい頃とかって多分定年って55歳ですよね。55歳が途中から60歳になったんですよ。で、それで途中から65歳が努力義務になり、希望者は全員65歳まで働けるようになりってなると、今後どんどん働かされるようになってくる時代が来ると。で、そうすると55歳まで乗り切ればあとは厚生年金たんまりもらって逃げ切れるっていう人たちのアドバイスを聞いてると、ちょっとマラソンで言うと距離変わっちゃったんで、ちょっと違うことになるっていうのがまず一個問題意識としてあると思いますね。そう、それとでも僕はもう一つあると思ってるのは、意外とその AI とかロボットので、早く社会を変えそうじゃないですか。あ、なるほどなるほど。じゃあ例えばその AI でどういう部分ですか。例えばオフィスでホワイトカラーの人がしてる仕事ってはい、はい、なんかパワポで資料作るとか、うんうん、どうでもいいことばっかりやってるじゃないですか。まあそうですね、多分100年後の人から見たら僕らが今電話交換手を見るような目で見られるぐらいの感じかもしれないですね。そうそうそう、だからそういう人たちが多分職を本当に失っていくと思うんですよね。寺田さんも今危機だもんね。そうですね、私は実際に一度 AI に仕事を取られた経験がありますので。いや、はい、あれだよね、ニコニコ動画の選挙の特番で、はいはい、どこどこ何々さん当選ですとかってやってる人いるじゃないですか。ありますね。あれが AI になったんだよね、今年から。はい、AI アナウンサーもいたよ。そうなんですよ。ホリエモンチャンネルに昔 AI アナウンサー荒木由衣っていうのが出てきて、はい、この荒木由衣は音声合成のなんか音っていうか声ってなんかすごいイントネーションがね、違うんですよ、ね、イントネーションがすごく良くなかったでしょ。例えば最近のデータはアナウンサーのデータとかを使ってるんですよ。だよ、プロの声を学習させてると。なるほど。俺この間見たの、あとね、はい、リンカっていうマイクロソフトが作ってる AI がいるんですけど、最近歌歌ってるんですよ、そいつ。もう歌まで取られる。歌まで。今度ちょっとホリエモンチャンネル呼ぼうかなって。やめてください。でもなんか本当にエンターテインメントって結構 AI が来るのが遅いだろうと個人的に思っていたのに、はい、エンターテインメントさえ AI 来られたらもうほとんどの人がAI とかに仕事取られるんじゃないかなって思っちゃう。そうなの。だからほら AI は休まないしさ、いやこの間予防医療福祉協会のゲストで内視鏡をリアルタイムで画像動画を見ながら、はい、ピロリ菌に感染してるかどうかとか、はい、早期胃がんかどうかとかが分かるシステムを開発した人がいて、もうね、専門医並みの精度だって言ってましたね。だから多分もう越すでしょうね、そのうちね、多分、うん、でも実際僕見て、うん、デモを見たんだけど、はい、これがんなのみたいなところががんなんですよ。早期がんってめちゃくちゃ分かりにくい。めっちゃ分かりにくい。でもそれもバッチリ見つけるんですよね。バッチリ、あ、この辺が怪しいっていうのがもうリアルタイムに僕らとか見てない人が見てるとよくほらそこあるだろうとか先生たちよく若い頃言われたけど、もう全然分かんないですよ。へえ。だからたくさん見てる人は分かるんだけど、そうそう、でもあここにがんがありそうだなと思わないと、もうそこに染色するんですね。色をつけてがんのところだけ色が変わる薬があるんだけど、それすらやらないから怪しいと思わないと。多分よく気象予報衛星ひまわりってあるじゃないですか。ひまわりができる前っていうのは多分人が見てたんですよ。で、多分最初のひまわり1号は熟練の人に負けてたんですよね。で、これが8号ぐらいになるとパターン学習がすごくて、もうほぼ人は語らないぐらい、8割ぐらい当てるようになって、だからもうどの業界も多分今1号をバカにしてるけど、多分2号3号ってなってくるとひまわりみたいにもう人は完全にがらなくなる。うん、多分ね、多分病気の診断は問診と、うん、問診と画像診断 で、ほとんど分かるようになる。診断は医者の仕事では多分なくなる可能性ありますね。なので、まあ、医者に限らずエンタメもそうだし、ホワイトカラーの仕事もそうなんだけど、どんどんなくなる。今はもう本当に過渡的な時代で、うん、例えばタクシーの運転手が足りないとか高齢化が進んでるとかってなっていくのは、もう回答はもうロボットタクシーしかないわけですよ。うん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 、そうですね。だからなんか昔はすごい、その多分産業やられてて分かってると思いますけど、いやいや仕事をしてた人がいたけど、はいはいはい、いやいや仕事をしてる人はいなくなって、なるほど、
でみんなどうするって僕定年後のサラリーマンみたいになっちゃうんじゃないかなって危惧してるんですよ。あ、それはそれでまたなんかちょっとすごいなんかこう逆に仕事増えそうな気もしてきて、ああそうそう、だから先生の仕事は増えそうな感じはするんだけど俺はだからその仕事それも予防医療だと思ってるんですけど、つまり定年後のサラリーマンがなんでああなっちゃうのか、はあ、認知症になったりとか、はい、はい、ねするじゃないですか。でもそれって多分コミュニティが、うん、大人これまでの大人のコミュニティって家族と会社ぐらいしかなかったと思うんですよ。はいはい、そうです。だから例えばじゃあ伴侶を失ったとか、はい、子供が家を出て行ったとか会社を辞めたって、ね、急に孤独になっちゃうんですよね。そう、孤独になるとやっぱ認知症のリスクがあるでもデータでも出てますから。そうだから今のうちから孤独にならないようなたくさんの、うん、要はだから1つのつながり2つのつながりだけじゃなくて10個とか20個とか、うん、あのいろんなコミュニティに所属をするっていうのは1つすごい大事だなと思って、あとしかも年齢と性別、うん、国籍とかが大体均一の集団にいるじゃないですか、ね、そうですね。そうするとやっぱり老化同じように老化していくんでコミュニティがだからそれもバラバラな、バラバラなあの人たちと絡むようなことを今から頑張ってやらなきゃいけない。そうなんですよね。で男の、まあ、これはあんまり、まあ、あくまで傾向性だし、これまでの社会がそうだったからかもしれないですけど、例えば男性ってなんかこう弁当とかでもなんかこう牛丼みたいに単品で一本足の方でバーっていくじゃないですか、はい、で女性の方って結構いろんなもんあるの好きですね、まあ、ちょこちょこ食べ好きですね。でやっぱそういうちょこちょこ系でやっぱコミュニティもママ友がいて会社の人がいて何とかがいてってこう顔を使い分けるような結構慣れてるんですけど、男の人って会社家族みたいな人がやっぱこう多いんですよね、うん、そういうその行き来だけしかしない方も結構いますもんね。でやっぱりそういう人たちに違うものって言ってもやっぱ若いうちからちょっと慣らしていかないと、うん、多分いきなり定年後ではちょっと難しいと、ね、というのが一つと、もう一つはもう定年まで会社は養ってくれないということはこれ多分間違いないんで、だからその会社に所属せずに何かをやることに慣れといた方がいいと。そうですね、まあ、つまり生きがいを見つけるってことです、うん。最後、ホリエモンチャンネルもまだ収録が続いてますので、この本のアピールを最後していただいて終わろうかなと思っております、はいはい、僕も読ませていただきましたけども、あのやっぱ横串を刺すってことはやっぱりさっき言ったようにやっぱり林家一門とかなんとか一門とかあるようなですね、やっぱ医者という業界に入ってしまうと逆にしにくいなってことを実感しました。非常にそういう意味では横串を刺すという意味ではあの非常に興味深い本でした。そうですね、働き方のアップデートは大室先生で、次はあの精神生きるモチベーションメンタル管理と自殺予防、そして心臓突然死を防ぐ AED の話とか、 あ、はい、あとは、がんで死なないためにということで大腸がんのお話、うん、してますね。これすごいですね、石川先生のね、面白かったですね、はい、これすごい面白かったですね、内視鏡医が少ない地域に大腸がん死亡者が多いとか、ね、逆走感があるって書いてましたね。そう、面白かったですとかね、はい、脳をクリアに保つと、うん、脳卒中の予防法、うん、これも結構、うん、脳卒中日本人非常に多いですから、はい、で、さっきほどの HPV の話、はい、子宮頸がんの話ですね、はい、あと最後は、歯周病予防、はい、はい、これもちょっと先ほどお話に出ましたけどね。あとうちのその予防医療、普及協会のサロンがあります、はい、オンラインサロンやってます、はい、うん、まあ、それであの DMM オンラインサロンでやってるんで動かしていただいてるんですけど、うん、うん、はい、あのもういろんな先生たちがあの入っていて、まあ、医療関係者の方々が多分 7、8割ぐらい、うん、医師、看護師、あとはまあなんか検査医の、うん、検査技師の人とかいろんな人たちが入っていて、横串が毎日刺さってます、うん、それはすごい。でたまにあの1ヶ月に1回ぐらいはリアルのイベント、こんなイベントをやったりとかしてるんで、うん、あのぜひ仲間をたくさん作って予防医療をあの広めていきたい、はい、今あの協会の予算は僕が本出したりとかして賄ってるんで、はい、基金も集めてますし、そうですね、はい、なのでまずは一般社団法人予防医療普及協会の、基金も出せますし、うん、あとオンラインサロンにも入ってください。そうすることによってあの僕たちの活動資金っていうのは得られていくんで、うん、なのでそれがねもっと広がることに、そうそう、仲間が増えれば増えるほどいいんですよ、はい、あのそういう効果があるんで、なのでチャンネルを見てる方もぜひまずは本買ってください、うん、ね、この予算は僕の懐には入りませんから、ね、入りませんから
これは大丈夫、懐に入りません。予防医療普及協会の懐に入りますからね。そうなんです。はい、なのでぜひ皆さん本を買ってみてください。たくさんの予防医療のお話聞けますのでね、ぜひまずは皆さん本を買っていただければと思います。ということで、じゃあこれにて。そうだ、実はこれ健康の結論は実は僕の予防医療本の2冊目なんですよ。はい、1冊目の本もまだ売ってるんで、はい、それも売り上げは全て予防医療普及協会で行きます。はい、また売れたら増刷がかかって協会にお金が入るんで、じゃあ予防医療普及協会が普及していく活動資金になりますので、1冊目も合わせて皆さん、はい、よろしくお願いします。読んでみてください。ということで、以上をもちまして、健康の結論の刊行記念イベント、トーク部分を終わりたいと思います。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。本日はここまで。今回は堀江貴文著、予防医療普及協会監修の健康の結論出版イベントでのトークです。そこで労働と健康のスペシャリスト産業医大村雅史さんからお話を伺いました。健康の結論第1章にご協力いただいております。ぜひチェックしてください。さて次回はどんなゲストがいらっしゃるのでしょうか。お楽しみに。メルマガ登録はこちら。チャンネル登録もよろしくね。概要ウェブに書かれたページが